こんにちは、さあやです。はい、今日9月20日は何の日かというと、はい、私本日ですね、ソフトバンクに行ってきて新型の iPhone をゲットしてきました。今回ですね、iPhone が新しく、発売されたんですけど、11と11 Pro と11 Pro Max の3種類がですね、発売されました。私ちょっと事前予約をね、してたんですけど、私が買ったのは、じゃじゃん!はい!こちら、このね、トリプルカメラがこう目立っていると思うんですが、11 Pro を買ってきました。で、色はですね、シルバーにしました。結構ね、iPhone って新しいの出る前になると色々噂されるじゃないですか。で、今回カメラが3つになるっていうのをね、なんかすごい噂されてて、本当かなとか思ってたけど、すごいね、この3つの目って感じ。今回ですね、こちらの、11 Pro をですね、みんなと一緒に開封していきたいなと思います。言える範囲でね、ちょっと説明しながら、この開封をしていきたいと思います。ちなみに今私が使っている iPhone、こちらが、10S になっていて、で、10S はね、この色はね、ゴールドというカラーにしてました。この時新色で出たカラーなんですね。で、今回は新色で出たカラーが、ミッドナイトグリーンっていうね、結構暗めのカラーだったんですけど、今回私は、シルバーにしました。開けていきたいと思います。じゃーん!あ、そう、ちなみにもうソフトバンクで、SIM カードと強化ガラスをつけてもらったので、もういきなり本体が現れます。怖い怖い怖い。こちらが新型の iPhone 11 Pro になります。まずこの背面ガラスの部分が、こっちの今までの方、10S の方がこう、ツルツルしたガラスになってて、こうすごい向こうも映っちゃってるんだけど、テカテカしたガラスなんですけど、それがガラスなんですけど、サラサラしたね、ガラスに変わりましたね。だからこう、向こうがこう、反射しない。パッと見て全然違うの。このカメラが3つになってて全然違うんですけど、画面の大きさとかは一緒です。で、今回発売された、11が 10R の後継機種になっていて、11 Pro が 10S、11 Pro Max が 10S Max の後継機種になってるみたいです。バッテリーとかもアップされてて、この11 Pro がこちらの 10S の最大4時間伸びていて、11はね、10R の最大1時間伸びてるみたい。で、10R はカラフルな色があると思うんですけど、11もいろいろカラフルなこう色があります。11 Pro Max が 10S Max の最大5時間伸びてるみたいで、バッテリーもかなりね、パワーアップしたみたいです。すごく充電の減りが早くなってきちゃってたので、それもね、すごく嬉しいです。中身見てこっか。こんな感じで、充電器がね、変わったんですよ。で、付属のイヤホンも、この、iPhone に直接、こう、挿すタイプ。付属品はこんな感じですね。最新 CPU も搭載されていて、今までよりもすごくサクサク動くし、で、この画面のディスプレイも今までで一番綺麗になってるみたい。この、プロが一番綺麗になってるみたいです。まあ、すごく綺麗だなと思いますね。でも今までのこの10S もめちゃくちゃ綺麗やから、あれなんだけど。そしてですね、一番今回大きく変わったのが、このね、カメラなんですけど、私はね、もうこのカメラの機能がパワーアップされたっていうので、もう特に欲しいなって、やっぱりこうね、YouTube、結構 iPhone で動画撮ることも多くて、基本的にはね、今撮ってるこのカメラで撮るんですけど、またちょっと別で撮るときとか、こう手元を撮るときとか結構 iPhone 使ったりするし、10S になってから、マイクの機能もすごくアップしたので、かなり iPhone でね、撮ることが多いし、あと外で出かける時とかは結構 iPhone って撮ったりするので、そのね、カメラがパワーアップしたっていうのはすごく嬉しくって、買うことに決めたんですけど、3つ付いてるレンズが超広角レンズ、広角レンズ、望遠レンズの3つが搭載されているみたいで、11はこのカメラがね、2つのレンズなんですけど、11と11 Pro の違いが超広角レンズが付いてるんで、ズームアウトはできるんだけど、11の方はこのズームインがね、できないみたいです。あとはこれは11にも付いてるんですけど、ナイトモードで撮れるんですよ。なんで暗いとこで撮っても結構綺麗に撮れるみたいです。耐水の性能もアップしてて、なんかね、11プロの方は水深4メートルまで耐えられて、で、11の方は水深2メートルまで耐えられるみたい。このカメラをちょっと10S と、まあ、比較しながらちょっと撮っていきたいと思います。こっちがですね、10S の、インカメになります。
どうでしょう。で、これが、11 Pro のインカメで、これ同じ位置から撮ってるんですけど、10S だとなんかすごいアップなんですけど、11 Pro の方がすごい綺麗にインカメも撮れてますね、画角が。色味がね、ちょっと消えなく見えるんですけど、でもすっごい画質が綺麗。これインカメでここまでの画質の綺麗さって、すごい。10S でもめちゃくちゃ綺麗と思ってたけど、それよりさらに進化してますね。画素数が1200万画素なんですけど、めちゃめちゃ綺麗だな。もうこれで YouTube 撮れちゃうよね。ほんと綺麗。はい。これがまあ普通のやつなんですけど、こっから、超広角にします。じゃん！すごくない？これ、同じ位置から撮ってるんですよ。で、これをまた、ズームすると、これ、めっちゃ綺麗。あ、あるちゃん！ある？めっちゃ広角に撮れたり、トークもね、すっごく綺麗にアップできます。と私も初めてナイトモードっていうのでね、撮ってみたんですけど、部屋のね、明かりを全部消して、10S とこのナイトモードが搭載された11 Pro で撮ってみたんですけど、同じ場所で、特にこうライトとかフラッシュも焚いてなくて、同じ場所で撮ってて、ここまでの差があります。全然違くない？なんかこれライト当ててるってぐらいすごく綺麗に撮れてますね。こう暗い夜とかにこうやって写真撮るときとかも、このナイトモードが搭載されたらめちゃくちゃ綺麗に撮れるなぁと思いますね。うん、すごく綺麗。で、ナイトモード撮るときになんかね、こんな風にちょっと今画面録画をね、撮ったんだけど、パシャって撮ったら動かさないように待ってくださいってなって、こうだんだんね、綺麗になっていくの。すごい。アプリじゃなくて、これがこう、標準のカメラでできるっていうのがすごいなって思う。いやー、めちゃくちゃカメラ進化してますね。これからね、さらにこの進化したカメラでね、いっぱい写真とか撮りたいなと思います。ズームとか、ズームアウトとかさ、ちょっとまださ、使いこなせてないから、おしゃれな写真をこう撮れるように、使いこなせたらいいなと思います。こうバックアップ、まだやってないので、それがちょっとめちゃくちゃ、いろいろ大変だなと思うんですけど、今から頑張りたいと思います。というわけで、今日は、新型 iPhone の開封動画でした。今日も最後まで見てくれてありがとうございました。次の動画もまた見てねー。チャンネル登録お願いします。せいでした。バイバーイ。